日のさそり座さんはどんな運勢かな。タロットカードで占おう。いくよ。せーの。ぴょん。はい、素敵。くるっと振って、キラキラー。今日のカードは、ワンドのページ、総合運。今日は新しいことを始めるのに最適なタイミング。純粋な好奇心を大切にして、恋愛運。新しい狙いにドキドキ。今までとは違ったタイプに惹かれることも。仕事運。仕事では斬新なアイデアが浮かぶ予感。想像力を発揮して前向きにチャレンジしよう。注意点。経験不足や未熟さが露呈するかも。はしゃぎすぎにも気をつけて新しい冒険を楽しんでね。明日も秘密の運勢見に来てね。